今日は入社初日、就職して神奈川から大阪にやってきたんだよね。服装は自由って書いてあったんだけど、こういうのの自由って大体嘘だよね。オフィスカジュアルって何なんですかね。本当に誰か正解教えてほしいんですけど、腰の手違いで入居はできたけど荷物が届かなくて服が強制的にこれになっちゃいました。いけてるこれ。お気に入りのカバンとヘッドホンを守りに行ってきます。もう本当に緊張する。こんな日の今日のお耳のお供はサバシスター。大阪に来て初めて感じた関東と関西の違いは、エスカレーターの右と左、関東のそのまま左に行ったらおじちゃんがレッツ先払いしてきて邪魔やなって言われました。もう2、3回ぐらい言われたかも。まだこの環境に適合してない私が悪いけど、そう傷つくよね。おはようございます。びっくりした。